保険協会の最新の衝突安全テストにおいて最高評価の2013トップセーフティピックプラスに認定されたスバル富士重工の新型フォレスターニースは、同社の新スモールオーバーラップテストの映像をネット上で公開した。ニースの衝突テストは前面オフセット 64kmh、 側面 50kmh、 後方 32kmh で実施。ダミー人形が受けた障害レベルに応じてグッド、マサル、アクセプタブル、良、マージナル、か、ドア、不可の4段階で評価するというもの。さらにニースでは、水筒辻の道打ち確認テストと横転を想定したルーフ強度テストも行う。また今回、新型フォレスターは新スモールオーバーラップと呼ばれる新方式の前面オフセット衝突テストを受けた。これはフロント部分の運転席側1月4日が当たるようにオフセットさせて固定バリアにぶつけるもの。実際の衝突事故により近づけるための追加テストだ。そしてニースは総合評価でグッド、マサルとなった車をトップセーフティピックプラスに認定し、最高レベルの衝突安全性を認定している。新型フォレスターの新スモールオーバーラップテストではダミー人形の頭、首、胸、大腿部、足と全ての部位への障害レベルが最小限でグッド、マサル。ボディの安全構造に対する判定もグッド、マサルと完璧な成績を残した。この結果、新型フォレスターは総合評価が最高のグッド、マサルとなり、2013トップセーフティピックプラスに認定。その高い衝突安全性能は動画共有サイト経由で見ることが。